県内の昆虫同好会に所属する愛好家4人が半世紀にわたって採取した虫の標本を唐津市で展示しています。このようなその充実した昆虫の展覧会初めて見ましたので、4人の方の半世紀ぐらいにわたる努力の賜物だと思います。本当に感動しました。展示会は佐賀昆虫同好会に所属する唐津市の愛好家4人が開いたものです。会場には半世紀にわたって国内外で採集した蝶やセミなどの標本およそ130箱が展示されています。こちらは1979年に唐津市で採集されたツマグロ標本です。体の左側はオス、右側はメスで、1万分の1の確率で生まれる珍しい個体です。ビレッシュを、人が見て、あ、綺麗だなっていうのを集めて展示しております。これを見てね、自然に親しんでもらえたらなと思ってるんですけどね。展示会は今月31日まで唐津市の旧唐津銀行1階ギャラリーで開かれています。